なんというプレッシャー。まずい、クロウ。ついに。短期は損期だぞ、大十字クロウ君。ちゃんと最後まで見守ってくれたまえ。ほら、そこで見物してなさい。厄介なのが出てきたぞ。
ノン？ブルクワンズの棟梁にして会心の偉大なる眷属、古代ブルステ人には犯人犯人の神として信仰されていた。神というよりあれじゃあ怪獣ですわよ。神の権限化は完全ではなかったようだ。足りない力を補うために君たちの生命力を吸っているようだ。貴様、我々をたばかったな。何を言うかね、長老。考えても見たまえ、自ら神のための犠牲となるのだろう。なんともなんとも美しく麗しい殉教ではないか。君たちの魂はきっとルルイエに届くであろうさ。おのれ！ガルバ！
このままこれを放っておくと大事だぞ、大十字クロウ。この大ぐらい深き者どもを食い尽くしたくらいでは全然飽き足らんて、ぼやぼやしておると君たちまで食われてしまうな。てめえ！ん？ではまたお目にかかろう、大十字くん。抜かしたか。くそ。お嬢様。決意はエルダーサイン、脅威と敵意を払うものなり。はっ。魔術防御を施しておいた。あとはできるだけダゴンから離れるがよい。了解いたしました。ちゃんはどうするの？あの大怪獣をほっとくわけにはいかねえだろう。あとは我らに任せて早く逃げろ。クロウちゃん。ライカ様、失礼。ウィング！
空より来たりて。正しき怒りを胸に。飲み込まれるなよ。眷属とはね、あれでも神と崇められた存在だ。おおよ。アトランティス、ストライク！待て、罠かもしれん。だ
このまま逃がすわけにはいかねえだろ。させるか。よし、この嵐、キャッツが呼び寄ったか。